この度は私どもの本に目を通していただき、誠にありがとうございます。人生中盤に差し掛かる独身女性二人が、六畳一間のアパートで同居しているということが、様々な形で不思議がられ、とうとうそれを書いてみませんか、というお話にまでなりました。自分たちとしては変わったことをしているつもりでなかったのですが、世間様からはどうも謎らしいです。エッセイを書き始めた時には、まさか途中でこの二人暮らしに大きな転機が訪れるなど、夢にも思いませんでした。人生、本当にわからなくて面白いです。ある種の生き方の本ではありますが、しっかりしたことも特に書いておりません。どうぞ気ままに、電車の中、お布団の中、お手洗いの中、例えが中ばっかりになってしまいましたが、中でも外でも、お好きなところで、お好きな時にお読みくださいませ。それでは、よろしくお願いいたします。渡辺えり子。こんにちは。ハッピケンことハッピー研究所の翔です。今回は、阿佐ヶ谷姉妹ののほほん二人暮らしという本をご紹介します。著者は、皆さんご存知だと思いますが、お笑いコンビの阿佐ヶ谷姉妹。阿佐ヶ谷姉妹は、渡辺えり子さんと、えり子さんを姉と呼ぶ木村美穂さんの二人組ですが、名前を見てもわかるように、実の姉妹ではありません。簡単に言ってしまえば、仕事上の姉妹なのですが、仕事のパートナーを超えて、東京の阿佐ヶ谷で本当の家族のような暮らしをされているんです。そのお二人による初めてのエッセイが本書です。実は、何か面白い本はないかな、と、Amazon のサイトであれこれ見ていたときに、突然おすすめされたのがこの本。Amazon の本をおすすめする仕組みはとっても優秀で、様々なデータから一番購入するであろう商品をおすすめするのですが、そこでおすすめされたのですから、何かこれまでの本と関連があるんだろうと思ったのと、Amazon の読み放題サービスに登録されていた本でもあったので、だったら読んでみましょうか、と読み始めたらこれが面白い。何が面白いのかというと、彼女たちが日常の中のごくごく小さな幸せを上手に受け取っていること。いいことも悪いことも変わったことも全く普通のことも温かく摘み取っているところがとってもいいなって感じたんです。これまでご紹介してきた幸福に関する本とも共通感があると思いましたし、本書はつい最近 NHK でドラマ化もされていたのですが、その理由も分かった気がします。まずはこの本書の雰囲気をご紹介したいと思いますので、ぜひ最後までご覧になってくださいね。ハッピー研究所では幸せになるためのいろいろなノウハウをご紹介しています。よろしければチャンネル登録していただけると嬉しいです。六畳一間の布団事情。深夜一時の阿佐ヶ谷。こたつ越しに見える美穂さんは、かすかにいびきをかきながら眠っています。美穂さんは普段も静かで、いびきも静かです。私はできるだけ大きな物音を立てないよう、こそこそとこたつに向かっています。深夜だから。いいえ、こたつのすぐ下に美穂さんの足があるから。もともとは私の家だったと言ったら、すごく小さい人間と思われるかもしれませんが、今二人で住んでいるこの部屋は、元は私が最初に住んでいて、美穂さんは後から同居した形になるんです。同居までの道のりも長かった。とにかく寝るのが好きな美穂さん。自宅より駅から近い私の家で、少し休憩したら帰りますから、とか言いながら、ぐっすり朝までコースが週5ぐらい続くようになり、もうこっちに住んでしまった方が経済的にも体力的にも楽なんじゃない?と、同居を持ちかけたのは実は私の方で。すぐ乗ってくれるかと思いきや、美穂さん、なかなか首を縦に振らず。え?なんで私の方がこんなに頼んでるみたいになってるの?と、なんだかわからなくなるほど押し問答が1、2年続きました。で、結局お金が厳しいという最もシンプルな理由により、ようやく同居を始めたわけです。前説明が長くなりましたが、何が言いたいかと言いますと、そんな後から入ってきた方が今、我が家の6畳のうち、ほぼほぼ4畳ぐらいを使って堂々と寝ているのに対し、私が座布団ではなく布団の上に正座して
テーブル下の美穂さんの足に接触しないように気をつけながら、こうして細々と文章を書いているのを、時々不思議に思ったりするのですが、これは愚痴でしょうか。一人暮らしの頃は、主に東枕で、縦向きで寝ておりました私。美穂さんも、当初縦向きで寝ておりました。6畳一間に二人で布団で寝る、となると、普通は横に並べて、枕の向きも一緒で、という、いわゆる旅館スタイルを真っ先にイメージされるのではないかと思いますが、我が家ではそうではなく、頭が並ばないよう布団をずらして寝ておりました。お互いのパーソナルスペースをそれとなく分けている感じを出すのと、美穂さんの寝ても起きてもお姉さんの顔が見えるのは辛いという意見もあってです。いや、辛いってどういうこと?って話ですけど。その後、お仕事の関係で部屋を素敵にアレンジしていただいてから、二人ともこたつを挟んで、横横で平行に布団を敷くようになりました。そして、顔があまり見えないよう、美穂さんは南枕、私は北枕で寝るようになりました。しかしこの年になってこんな夜中に、これほど布団について記すことになるとは思いませんでした。それも自分の布団の上に正座して、こたつの下の美穂さんの足の指が動いています。寝ている時にこのように指が動くのは夢でも見ているのでしょうか。病気とかではないですよね。そうそう、美穂さんの足が思い出させてくれました。何が言いたかったかというと、最新の部屋のレイアウトではお互い横横で布団を敷いて寝る流れになっているのに、美穂さんだけその日の気分によって横だったり縦だったり好きに寝ているのです。顔を踏むから、顔が嫌だから、と、なぜか顔縛りの理由で私に横布団、北枕を強要するくせに、美穂さんは好きなように寝るばかりか、なんなら布団も壁からじわじわと離し、己の陣地を基本の1畳から4畳ぐらいに広げつつあるのです。完全におばさんの愚痴が書かれた日記帳になってしまいました。とはいえ、睡眠を取れる自分の布団があり、うちに帰った途端、一言も話さないような関係でもなく、話を聞いてくれる、語らってくれる相手がいるというのは本当にありがたいので、もやもやする気持ちの上に感謝の気持ちで蓋をして、しばらくは北枕のまま横に寝ようと思います。あ、美穂さんが寝返りを打とうとして、今こたつの縁に足をぶつけ、痛がっています。美穂さんは痛がり方も静かです。私も静かに寝たいと思います。虐げられている者たち。我が家にははっきりした決まりはないのですが、家事の分担はなんとなく姉がご飯担当、私は掃除担当となっております。昼ご飯は焼きそば、ネギトロ納豆丼、夏は冷やし中華をよく作ってくれます。夜はご近所のおせんべい屋さんが時々おかずをくださるので、そのおかずとともに姉がご飯を炊き、味噌汁を作ってくれたものを食べたり、昔から通っている中華屋さんに行ったり、仕事先でもらってきたお弁当などを食べております。姉がご飯を作ってくれるのはありがたいのですが、調理後に台所に行くと必ず、ないがしろにされているものがあるのです。さあ、今日はどうでしょうね。あ、早速発見しました。電子レンジの上のザルの後ろに輪ゴムが。あ、そして、ワゴンの上の乾物が入っている缶とコーヒーの瓶の隙間に焼きそばの袋を留めてある紐が、ああ、台布巾が転落死しています。流し台の縁から突き落とされたようです。しかも私のお気に入り、ヤンバル食いながらの台布巾。むごいわ、あまりにむごい。こんな事件が何度繰り返されたことでしょう。台布巾が嫌いなのは前からです。姉は、生乾きや嫌いな匂いにとても敏感です。私が気づかない匂いにも、あ、何か匂う、と警察犬のように反応します。一度警察犬と匂い嗅ぎ対決してもらいたいぐらいです。それはいいとして、なんとなく湿った台布巾を毛嫌いし、どんどん台布巾を隅に追いやるのか、見ると台所の床の隅に無残に台布巾が落ちているのです。残りは二つです。あの焼きそばの袋についている赤や青の紐は調べてみたらビニタイというそうです。輪ゴムとビニタイが冷蔵庫の上やら
シンクの上やら床に落ちていたりするのです。また姉に、なんで落っことすの?と聞くと、気づかなかったというのです。先日冷蔵庫の下を掃除したら、ほこりとともに輪ゴムとビニタイが5、6本出てきました。またもや姉の仕業です。しかし怒りより一体なぜ?と思ってしまいました。存在が小さいからかな?とも思ったのですが、納豆についている使わなかったからしやタレは、ちゃんと冷蔵庫のポケットにしまいますし、食パンの袋についているプラスチックの留め具も落ちていないのです。ある晩も、仕事先でもらってきた鶏の竜田揚げが入っているお弁当を食べたのですが、次の日、お弁当を止めてあった輪ゴムがこたつの下に落ちていました。このお弁当にも小さいからしがついていて、割り箸の中に爪楊枝も入っていたのに、それらは落ちていないのです。やはり姉は無意識にでも選んで落としているのです。しかもこのお弁当の輪ゴムは、普通の輪ゴムの3倍ぐらいの大きさの存在感のある輪ゴムなのです。気づかなかったとはもう言わせませんよ。名探偵金田一耕助のように考えていたとき、私はある出来事を思い出したのです。姉が手首を痛くしてテーピングを巻いていたとき、なんか臭い、なんか臭いと部屋中を嗅ぎ回り、結局テーピングがゴム臭かったことを。姉はゴムの匂いも嫌いだったのです。結局匂いかい。謎が解けてすっきりしました。じゃあビニタイも臭いのでは?とクンクンしてみたら何の匂いもしません。ビニタイの謎もいずれ解決したいと思います。カーブスはおばさまの聖地です。痩せたいともう10代の時から思ってはおりますが、痩せた試しがありません。いろいろ買ったり、ちょこちょこやったりはしているのです。思い返せば、カルニチン、ゴーヤ茶、エゴマ油、バランスボール、レッグマジック、リンパマッサージ、ミオドレマッサージ、チベット体操、骨盤体操、いろいろかじっては見るのですが、全然続きません。美穂のバカ、根性なし。40歳を過ぎましたし、健康に笑いを続けるには体力が必要だと思い、何かしなくてはと思っていたとき、気になったのが女性だけの30分健康体操教室カーブスでした。スタッフさんにいろいろと説明を聞き、体力測定をすることに。正直に言いますが、その時私の体脂肪は 34% もありました。スタッフさんに、これ以上体脂肪が増えると血管が破裂しますと言われたので、慌てて姉と入会。入会して半年以上経ちますが、とりあえず続いております。今日は家からジャージを着てきたので、早速体操開始です。輪の中に入ると目の前には、トムキャットのボーカルのような大きい色付きのサングラスをかけ、無表情で運動しているおばさま。右を見れば、貴重品を全部ポケットに入れ、カボチャのようにジャージがパンパンに膨れているおばさま。左を見れば、体操そっちのけで隣のおばさまと病院の話をしまくっているおばさま。ステップボード上では独自の暗黒舞踊をするおばさま。叶わない。キャラの濃さでは叶わないと思いながらも、密かに対抗心を燃やし、誰よりもカロリーを消費しようと、黙々とステップボードで足踏みをする私なのでした。体操を終え着替えていると背後から、怪獣お好きなんですか?という声が。ん?怪獣?振り返ると、私と同年代ぐらいのショートカットが似合うおばさまが、何度かお見かけしていた恵子さんでした。え?怪獣?お姉さんのツイッターの写真に、姉妹さんとガッツ星人が一緒に写っていたので、お好きなのかなと思って。以前、JR の企画で阿佐ヶ谷駅には、ガッツ星人というそっくりな2体の星人のポスターがあったので、その前で写真を撮ったのでした。ガッツ星人が兄弟みたいに並んでいたので、同じポーズで写真を撮ったんです。ガッツ星人はね、兄弟じゃないんです。あれは分身しているんです。他にはどんな怪獣がお好きなんですか?そうですね、カネゴンとかですかね。よかったら、今度ウルトラセブンお貸ししますよ。
ああ、じゃあ、まあお願いします。二日後、カーブスに行った時、美穂さんこれ、と笑顔で貸してくれました。家で開けてみると、プチプチに大事に包まれた DVD ウルトラセブン全49話。姉と4話まで見ましたが、まだ学生人は出てきません。おばさまが輝ける場所、カーブス。これからも通い続けようと思います。エッセイを書くことになった時には、書く大変さを全く分かっていませんでした。いつもぼんやりと生きていて、皆さんに私の思っていることを聞いてもらいたい欲求があまりない性格なので、エッセイをなんとか4本ぐらい書いたあたりから、あれ、ネタがないな、と焦る日々。姉妹とも苦しいことからすぐ逃げるタイプなので、エッセイの締め切りを守れたのは1、2回です。こうやって遅いペースで書き溜めたエッセイが一冊の本にまとまり、読み返してみると、そんなに月日が経っていないのに、ああそうだったと忘れていることも多々あります。老後に姉とこんな風だったわねと楽しく読み返せればいいなと思っております。木村美穂。いや、とにかく何気ない一場面ですよ。ともすればさーっと流れていってしまうようなことも、その中にはいろいろな種があるんですよね。それを彼女たちの独特な世界観のフィルターを通してみると、クスッとした後にほっこりとした穏やかな時間が流れていく感覚になるんです。多分読みながら僕は完全に癒されていましたし、お二人の考え方にどこか羨ましさも覚えました。これまでご紹介してきた本の中にも、幸せは自分の考え方次第、生活の中の小さな幸せを見つけようというコンセプトの本がいくつかありましたが、そういった本との共通点も感じたんです。本書ではこのようなほっこりエッセイのほか、お二人がそれぞれ初めて書かれた恋愛小説も掲載されており、そちらも独特の世界観でとっても面白い。そして冒頭のエリコさんからのお話にもあったように、お二人の生活に大きな転機がやってくることになるんです。どうなっちゃうんでしょうかね。本書は Amazon の読み放題サービスの Kindle Unlimited に登録されておりますので、会員の方は現在無料で読むことができます。この年末年始、慌ただしくなりがちですが、少し休憩して一話だけエッセイを読んで癒される、そんな風に読んでみてはいかがでしょうか。気になる方はぜひお手に取ってみてくださいね。最後までご視聴ありがとうございました。これからも皆様の幸せづくりに役立つ情報をまとめていきたいと思いますので、チャンネル登録や高評価をしていただけるととっても嬉しいです。また次回の動画でお会いしましょう。皆様に幸せが届きますように。